ひょっとしたら何かおじいさんの残したものがあるかもしれない。でもなんだか暗い。ハンドルを回して屋根を開ければ月明かりが入るかな。この先は暗すぎて進めそうにないや。
前から思ってたんだけど。あ、これ。しぶといな。死んだと思って見に来たら、まだ他に生き残りがいたか。誰？誰だ？どこから入った？答える義務は。
なんと脆弱な。これ、答える義務は。お前が生きることも、そもそも、最も、こうして手紙をただ長い間、お前と過ごした日、なぜ、も、伝えたいことが、愚かな私を、ここから東に向かうと、大きな赤い、そこには、お前以外、私が死んだら、行きなさい。月はまんまる丸いはきれい、きれいはかわいい。目と目見つめて触れてみて、バイバイ元気でまた明日。星はキラキラ綺麗は寂しい、寂しいは私。手と手つないで半分こさよなら。誰？大丈夫？死んでないよね？触った。うん。あの、生きてるかなって思って。知らない人。あの、僕は触った。待てよ。旅の途中で何度か見かけた人たちはみんな幻のようにすり抜けてしまった。でもあの子は違う。あの子の方は温かかったもん。私がまだ15歳だったあの夏の終わり、助けてください。私の防水処理は完全ではありません。誰かいますか？はい、ここにいます。早くここにいます。助けてください。このままでは機能停止してしまいます。
この先からだ。私の防水処理は完全ではありません。助けてください。このままでは機能停止してしまいます。私の防水処理は完全ではありません。私はパーソナルフレーム、使用者の感情面に配慮する対話型インターフェース機能を搭載した情報端末です。僕の名前は…そのお話は後で。とにかくここにいては危険です。私が安全なルートをナビゲートいたします。ルート？ナビゲート？急いで。うん。まず私を背負ってください。こうかな。左右の留め具をきちんと留めましたか？これかな。はい、大丈夫です。私はパーソナルフレーム、通称 PF と申します。使用者に起こる様々な状況を分析し、最も的確な判断を提示するのが私の役目で。急がないと。ここは危なそうだね。はい、あの、詳しい話は後で。あそこで焚き火ができそうです。火を焚けば、それに疲れ。そっか。ちょっと疲れちゃったな。あの、うん、急いで脱出したいところですが。この棒切れで差し当たり、あ、この先に何か武器になるも、うん、なんか注意してください。この先に私たどうかしましたか？うん、とりあえず脱出するにしても分かっています。あ、あ、何か、そこに。この棒、しない。
あの、え、この場所、害、はい、形、様子、はい、の厄介、え、在です、姿、じゃあ、はい。よく、いえ、見とか、そ、二人、うん、はい。この、うん、でも、そ、ね、通れない。私に言われ、おそらく、とにかく、あさ、はっ、はっ、とにかく、これはもしかして、あなた、あとね、ほら、にがおか、また、あ、
なんだろう。鍵。私の分析。じゃあこれでし。いえ、あ、その 75% 大丈夫だ。確かに。はい。うん。は。はは。持っているって言っても、ではそれをお使いになれば、ありがとう。それでは、ま、行っちゃった。さん。この先は、また地震。危ない。そうです。でもでもくれ、あなたが。いえ、うん、はい。
早く温まらなきゃ。おお、これはこれはあなた様でしたか。ごきげんよが赤い。朝焼けだね。はい、朝焼けは太陽の光が低く斜めに長く大気を通過するとき、その光が小さな塵にぶつかって散乱することによって起こる現象です。今日は風が強いですから、きっとたくさんの塵が舞い上がってことさら赤く見えているのだと思われます。あの、聞いていますか？うん、赤くてすごいね。そうですね、綺麗ですね。綺麗。そういえばさ、聞きたいことがあるんだけど。はい、使用者のお役に立つことが PF の使命ですから、何なりとお聞きください。あのさ、銀色の髪をした女の子を見かけたりしなかった？銀色の髪の女の子ですか？お待ちください、今データベースで検索を。その電力不足でデータベースの圧縮済みファイルへのアクセスは控えておりまして、全ての記憶を操作したわけではないのですが。知ってるの？はい、あ、いえ。どっちさ？どうやら私の確認できる記憶の中で、銀色の髪の女の子は見たような、見ていないような。見たの？見たような、いやでも見ていないような。そっか、見てないのか。あ、でもその女の子がいる場所の予測は可能です。というか推測なのですが、他に人がいるとすれば、先ほどの駅から続く地下の商店街がありまして、そこは大変にぎわいのあるところでしたから。あるいは人がいるかもしれないの？はい、かつてはにぎわった場所ですので、ひょっとしたらいるかも知れません。その商店街にはどこから行けるのさ？先ほど我々が通ってきた駅の2階から地下商店街への通路が伸びています。しかし通常その通路はロックされています。でも大丈夫です。おそらくその通路の鍵はこの先にある倉庫の中に保管されていると思われます。80% の確率で。わかった、この先にある倉庫に向かえばいいんだね。そうです、倉庫の中で金メッキの細長い鍵を見つけてください。
その、くれぐれも気をつけてくださいね。うん、わかってる。